教育現場への感染拡大が続く新型コロナウイルス。児童生徒を守るため知事が下した異例の決断。道内の小中学校が一斉に休校することについて道民の反応は。当然じゃないですか。子どもさん持ってる方はやっぱり命が先じゃないですか。ルートが分かってませんよね、感染のね。学校を休校にしたら完全にそれを防げるかっていうこともわからないので、この子はまだ保育園なんで、はい、なんともう被害的にはないんですけど、小学校の親だったら大変なのかなって。あ、そう、ね、休みになっちゃうからご飯用意しなきゃとかいろいろ。一方、放課後子どもたちを預かる児童会館は、小中学校が休校になれば札幌市は200カ所ある児童会館を休館にする方向です。共働き世帯の子どもを預かる児童会館は1万9000人を超える児童が利用しています。児童会館休館の方向性に幼い子どもを持つ母親は、仕方のないことだと思いますけど、どうしてもこう狭い空間なので子どもたちのことを優先でいいと思いますけれども、小学校休校になって児童館会やっちゃったら結局みんなそこに遊びに行っちゃうと思うので、集まることになっちゃうから、仕方ないですね。会社は休まなきゃいけないってことですよね。子ども一人で置いとけないですよね。どうするんですかね。子ども預けられる場所ないので、かといって会社休めないですし、どうなるのかなって心配してるところですよね。お母さんの間でも今そういう話はしてますけど。